ジの家に対する思いって今どんなことを感じてありますか？まあやっぱりすごく寂しいですね。本当にその大切なものっていうのは儚くやっぱり散ることもありますから、その時に何を残していくのかっていう中で一つ僕の中でまあ思い出になることができたんじゃないかなと。